Android スマホミニマルフォンは物理クワーツキーボードとインク電子ペーパーのタッチディスプレイ搭載、必須アプリのみの使用を想定したミニマルな設計で1回の充電で数日間使えるという。前面後面にカメラ搭載、撮影やビデオ通話が可能。縦 14.2cm× 横 7.8cm のポケットサイズでフュージョン、オンクシー、ペブルの3色をラインアップ。デジタルミニマリズムを実践できる